人気ヘアメイクアップアーティスト猪狩忍さんがおすすめするフーミーで作る春メイク。中でも注目は猪狩的骨格理論に基づいて開発した2種類のアイシャドウパレット。皆さんの顔を4つの部類、面長だったりとか鼻斜めだったりとか、そういうのをバランス的に分けたのが猪狩忍の骨格理論。数多くの女性のメイクを手掛けてきた猪狩さんが顔の特徴をゴリラ、キリン、コアラ、魚の4つのタイプに分類。まずはそれぞれの顔タイプについて解説していただきましょう。ゴリラさんは基本的に華やか、もう凹凸もしっかりあるし、頬骨がしっかりしていて華やかに見える顔。キリンさんはですね、鼻筋がしっかりこうスーッと通ってきて、こう面長さん、穏やかな顔してるのがキリンさんかな。コアラさんは、私もコアラさんなんですけど、なんか丸顔だったりとか、ちょっと余白があったりとか、あと目がこう寄ってたりとかして、パーツが小さめで、こう丸顔。魚さんは顔が横長の印象で、パーツがこう離れていて、今時のおしゃれ顔だなっていうのが印象的だなって感じがします。皆さんはどのタイプでしたか？自分のタイプが分かったところで、いよいよ顔タイプに合った春のアイメイクを教えていただきます。今回はゴリラさんタイプ、そしてキリンさんタイプ代表の2人のビューティー部員が春メイクに挑戦します。まずはゴリラさんにちょっと魚さんの要素もあるというビューティー部員のあやさん。今回お試しするのはこちらの重ねることによって透け感が出る時計回りパレットの方を使っていきたいと思います。使い方はとても簡単。顔タイプごとにおすすめのスタートの色が決まっているので、そこから時計回りに4色から5色を塗り重ねていくだけ。まず下のこの赤みのあるヌメタイプから全体的につけて、こんな感じでまぶたに自然なくすみ感が出るこの赤茶みがつきました。時計回りなので次に重ねていくのはこちらのグリーン。一見赤みブラウンとは合わせづらいような気がしますが、緑を重ねることによって色が変わるので、ぜひご覧いただきたいと思いますよ。今度は寒色、緑によって茶味が残りながら透け感が出てくれるって感じになってます。こんな感じです。続いてはゴールドを重ねます。するとご覧ください、一気に色に深みが出たのが分かりますか。ラストにまぶたに陰影をつけてくれるというこちらのマットなピンクを大きく全体になじませたら、すごい新鮮動くとなんとなくほのかな色がいるんですけど、ちゃんと骨格を際立たせてくれる。ゴリラさんタイプの持ち味の華やかさを生かしながら、より陰影がくっきりと優しい目元に。4色重ねても全く濁らず、綺麗な透明感が出るのはまさに猪狩マジック。自分の新たな部分を引き出してくれた感じがして、なんか新発見でした。ちなみに魚さんタイプが同じ時計回りパレットを使うとこんな感じに。横長で幼い印象の魚さんタイプもぐーっと大人っぽくなります。続いて紹介するのは目元の立体感を引き出す半時計回りパレット。今度はキリンさんタイプの顔で試してみます。キリンさんこの辺スタートです。まずはオレンジでまぶた全体にふわっとつけていきます。2色目はこちらのピンク。オレンジに重ねることで自然な血色感ある色に。次にこのマットの茶色を重ねていきます。これだけでももちろん可愛いので、ここでやめてもらってももちろんいいんですけども、こんな感じで深みが出ることによって濃さのある顔というか華やかな顔になってきます。そしてここで登場するのがこのクリームタイプのネイビーのシャドウ。この青を重ねることによってふわーっとした紫感が出てくるっていうんですかね、すごい。比べると一目瞭然。ネイビーを塗るだけでぐっと立体感が出たのがわかります。重ねていくからこの色が出来上がっているので、単色ではこの色はないですね、作れないです。最後にこちらの薄いブルーをまぶたの中心に置いたら、キリンさんタイプの優しい目元が
よりくっきりと立体的に。青を重ねることによって主張を残したまま後ろにまぶたが下がってくれるので、目が大きく見えるように。すごいです。同じ半時計回りパレットを今度はコアラさんタイプで試してみました。余白が多めのコアラさんは立体感をつけることで余白が埋まり、引き締まった印象になります。もちろん好きな色を単色で楽しむのも OK。 自分の顔タイプの魅力を最大限に引き出したメイク、皆さんも楽しんでみては。一見合わなそうな色なのに乗せるとすっごく華やかになって綺麗ですね。ちょっと意外な組み合わせもありましたけど、パレットってなんかどこ使うか難しかったりするので、使いやすくて分かりやすくていいですよね。そして猪狩忍さんによりますと、メイクで大切なのは自分の顔の骨格を知ることということで、ちょっと診断していきましょう。こちらにチャートがあります。出ますかね。先ほど VTR 中ですね、コアラさんとお魚さん、イラストとお名前がちょっと逆になってしまったんですが、すみません、失礼いたしました。でこのチャートで見ていくと自分の顔の骨格が分かるということなんですけれども、私は、いきますと、このここからいきますと顔は面長かなと思いますので、こっち、鼻筋は細い方かなと思うので、キリンさんタイプかなと思うんですが、山崎さんもちょっとやってみてください。私は濃い顔でそんなに言われないので、こっちで、顔は面長です。鼻筋は細くはないのでゴリラさんタイプですね。そこで分かれるね。ゴリラさん、その骨格を知ることで自分の魅力を最大限に引き出すメイクができるということですので、皆さんも自分の骨格に合ったメイク楽しんでみてください。勉強になりました。